入試情報から勉強法まで受験生に役立つ情報を何でも話していきます。受験トーク、それでは始めていきましょう。マナビズムの山城です。マナビズムの江戸です。どうもこんにちは。こんにちは。今日の質問になります。はい。カンカン同率 G マーチを目指す受験生は、5月の段階でどのような実力がついていることが望ましいでしょうか、という質問になります。5月ですね。そうですね。今日1日ですけども、はい、5月のまあ終わりってことですかね。この質問としては4月早かったね。早かったですね。早かったっす。もう年々速さが増しているような気もしますけれども。年やね。年ですね。いやー、年ですわこれは。はい、はい。ということで、まあ、5月の段階で、カンカン同率 G マーチを目指す子たちはどれぐらいの実力がついてるかってことなんですけども、はいはいはい、そうですね、まあその始める段階によっても違うと思うんですけど、まあその何ですか、勉強の中身っていうのももちろんそうですけども、メンタル的なところで言うと僕的に思ってるのは、もう勉強してるのが苦じゃないって、まあ、苦なんですけど、勉強しやなあかんからこう重たい腰を、やってで勉強しに行くみたいなっていうことはもうない状態、もう勉強するの当たり前っていう状態にはこの5月の段階ではもうなっとかなくちゃもう間違いなく間に合わなくなるので、その辺のメンタルというか精神的な部分で勉強するのが当たり前っていうのは絶対に作らなくちゃいけない。でそれを作ろうと思ったらもう普段から普段勉強している勉強をもう習慣化させて、当然意識に持っていくっていうのはもう常日頃から今の段階からしていかなくちゃいけないと。もうできてる人は全然いいんですけど、これはできてない人はもう最終リミットぐらいじゃないかなというふうに思うので、受かる自分作りね。うん、そうですね、うん、それはやっぱめちゃくちゃ大事やと思う。うんうん、もう話がもう全く一緒になってまうからあれやねんけど、はい、これやらなあかんねん、あれやらなあかんねんって、どのぐらいの実力がついてることが望ましいって、うん、それは望ましいのはもう今もう全然完全にできる状態というか、単語も覚え終わってて、うん、で長文もある程度練習してて、うんうん、でっていうような状態やったらそれは望ましいねんけど、うんうん、それは望ましいけど現実的ではないから、うん、こうってあんま言いたくない、この時期に、うん、そうですね、うんうん、でその時に今山城先生がおっしゃったようにですね、受かる自分作りをすることが非常に大事だと思うねんけど、うん、その中で俺がこの時期非常に大事かなとよく言うことが、うん、ほいほい、はい、勉強している時間を増やせとは言わない、ほう、勉強してない時間を減らせって言いますね。うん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 、これがまた難しいんですけどね。うんうんうん、分かってますよ、分かってます、うん、難しい、分かってるんですけど、うん、今まで例えば部活やってます、うん、やってました、うん、今もまだやってます、うん、で、まあ、大阪の子やったら体育祭この時期ありますから準備取り掛かったりしますから、うん、そうですね、学校行事があります、うん、学校の定期テストとかも1学期の中間があります、うん、ね、まあ、そういうようないろいろ重なるような時期なんですね。はい、そのクラス変更、クラス替えがあって4月に、でそれもだいぶ慣れてきてちょっとふわっとするような時期、うん、でここで、まあ、部活やってて受験勉強してない時は部活やって、うん、じゃあ部活やってない時何してるって携帯いじったりとか、友達と喋る時間が多かったりとか、うんうん、そういうことが非常に多いんですけど、うんうん、やっぱりいろんなことがこうガッと増えてくる時に限って、うん、その勉強時間を減らしがちなんですよね、うんうんうん、甘えてまう、だから体育祭の準備で勉強できない、うん、部活が最後引退前やし勉強できない、うん、なんとかだから勉強できない、うんうん、ってなるんですけど、いやその旗から見てると、うん、いや勉強時間減らさんと他の時間まだ減らせるとこあるやん、うん、優先順位ちゃうとこあるやんって思うんですよね、うんうん、それがこの段階でできてる受験生、うまくそれを自分でコントロールできた受験生は、うん、今後もめっちゃうまいこといきますよね、うん、間違いない。でそれがうまいこといけなくていかなくて言ったら自制心がちょっと足りなかったりとかして、うん、甘い方向にばっかり行ってしまうような受験生っていうのは、うん、その後巻き返しを図ろうと思ってもなかなかうまくいかへんかったりするから、うん、勉強の量ここまでっていうよりは、うん、その受かる自分作りをこの5月は、特に心がけてほしいなと思います。うん、はい、いい動画やな思ったらいいねしといてください。お願いします。お願いします。はい、それではこの動画はこれで終わりたいと思います。頑張っていきましょう。頑張っていきましょう。はい、ありがとうございました。ありがとうございました。